これだけ高揚した気持ちでレースに臨めるとはありがたい。今注目の一番人気7番シンボリルドルフ。人気と実力を兼ね備えた私一押しの馬娘ですね。この子の持久力を見せつけるには絶好の舞台ですよ。また一つ歴史を刻もう。曇り空の下、京都レース場、芝3200、URA ファイナルズ決勝、18人の馬娘たちが挑みます。3番人気はこの子です。スペシャルウィーク、この評価は少し不満か。2番人気はこの子、成田ブライア。威風堂々とスタートを待つのはこの馬娘、三冠馬娘ジンボリルドルフ、1番人気です。気合十分、いい顔してますね。各馬娘ゲートに入って体勢整いました。スタート、各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはマルゼンスキー。スペシャルウィークハッピーミーク、期待通りの結果を出せるか。1番人気ジンボリルドルフ、マルゼンスキー快調に飛ばしていきます。先頭はマルゼンスキー、単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はハッピーミーク、3番手にスペシャルウィーク、さらにはジンボリルドルフ、その後ろ6番、その外並んで9番、外目をついて成田ブライアン、マンハッタンカー、並んできたエイシングフラッシュ、並びかけてきた、その外並んで14番、5番、並びかけてきた1番、追走、さらに外からタマモクロス、第4コーナーカーブ、前から大きく開きました。間延びした展開です。後方の馬娘が差し返せるのか、気になる開きです。順位を振り返っていきます。先頭マルゼンスキー、レースはよどみなく進んでいます。続いてハッピーミーク、スペシャルウィーク3番手、その後ろジンボリルドルフ、まずは1周目正面スタンド前に上がっていく、少し後ろから9番、さらには6番、およそ5馬身開いて5番、内をついてマンハッタンカーフェ、それを見るようにエイシングフラッシュ、1馬身差4番、さらにその内からは1番タマモクロス、並んでくる、それを見るように14番、そしてその後方には成田ブライアン、さらに12番、2番、並びかけてきた、その外並んで17番、10番、最後方からのレースになりました。勢いよと先頭をいきます。マルゼンスキー、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。第1コーナー回って第2コーナー、現在1番手はマルゼンスキー、続きましたハッピーミーク、内を回ってスペシャルウィークジンボリルドルフ、4番手5番手9番、1馬身離れて6番、外5番、内から行くマンハッタンカーフェ、そしてその外を回ってエイシングフラッシュ。2周目の向こう上面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。さらにハッピーミーク、少し離れてマルゼンスキー、スペシャルウィーク外から行くジンボリルドルフ、ここにいます。少し後ろから9番、その後から6番、少し後ろからエイシングフラッシュ、内を回って5番、そしてその内を回ってマンハッタンカーフェ、その外並んで4番、残り 1000m 通過、タマモクロス、外から行く、すぐに続いて14番、内で1番、さらに成田ブライアン、さらには17番、そして外目をつきましては2番、ジンボリルドルフ、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。まもなく第4コーナーカーブ、馬娘たちがどう動くか目が離せません。この直線で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。シンボリルドルフ、我の前に道はなし、なればこそ勇王邁進、道は自ら切り開く。4着を切りました。最後のコーナー、最初に立ち上がったのはシンボリルドルフ。スペシャルウィーク、食らいついてゆくシンボリルドルフ。強すぎる、完全に抜け出した。残り200、シンボリルドルフ、これは決まったか。後ろは大きく離れたぞ。先頭はシンボリルドルフ、変わらない。シンボリルドルフ、強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子でした。シンボリルドルフ、 URA ファイナルズ決勝を制しました。今ここに優秀たちの頂点が誕生です。2着はスペシャルウィーク、3着に入ったのはマンハッタンカーフェ。唯一抜きんでて並ぶものなし。
君と歩んだ道は目を見張るものばかりだったな。